韓国市民は自分たちがやっぱ血を流して民主主義を勝ち取っているから、うん、それがどれだけ大変なのかってことも分かっているから、うん、別に中国の国民に対してこの今の政府を倒さないのはあんたたちが悪いっていうふうに言わないんですよね、うん、ただ、日本の場合はあの言論の自由とかやっぱ思想の自由がとりあえずあったにもかかわらず自分たちが政治に無関心で自分たちで潰しているんだろうっていう、うん、そういう怒りがあるからやっぱこの日本に対しては批判が来る。 在日ラジオパケスト系放送局第53回目の放送で、本日が第1周年記念放送となります。はい、えー、本日も、えー、サラに西田さんがお越しになってます。はい、次,次はですねあの、よくこの香港のことで、韓国がこの香港の事態について、中国に対して批判声明を出さないのかと、私たちのチャンネルにもよくあのコメントがされるんですよね。 で韓国は確かにただ経済上でも安保上でも中国とやっぱ関係悪化するっていうのは非常に難しい、地理的にもでだから、韓国政府が中国の政府を批判することはまずないと思うんですけども、うん、ただ民間や市民のレベルではどうかということでご覧いただきたい1年前の去年の 6, 6月の映像です。 예, 지금 듣고 계신 노래, 홍콩에서 울려퍼진 노래입니다. 우리 민주화 과정에서 끊임없이 불리었던이 노래. 임을 위한 행진곡은 사실 몇년 전까지만 해도 5.18 기념식에서조차 재창이냐 합창이냐를 두고 논란이 일기도 했었죠. 그런데 멀리 홍콩 시민들이 되려 한 마음으로 불렀습니다. 그들은 이 노래를 어떻게 알았을까요? 권근영 기자가 그 의미를 짚어드립니다. 홍콩 차터가든에서 열린 어머니 집회에서는 귀에 익은 멜로디가 들렸습니다. 彼の四十話の奴隷案の様子は、韓国で、パンジョー、民主運動は、デビューは、奴隷。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。三十三年前に、自分たちが血を流して、やっぱり、今の香港のように、うん、韓国も民主化を勝ち取ったんですよね。うん、そのことに香港の市民も、大いに学んでるし、やっぱ、共感しるし。で、何よりも、今のこのムンジ大統領も、そうだし、韓国の与党の、多くのこの、あの、政治家たちは。 三十数年前に自分自身が韓国で民主化をやった人たちなんですよね。うん、だからねその香港の事態にその心寄せないはずがないんですよ。うん、ただやっぱり本当政府の立場としてこの中国を批判するかどうかってのは難しいと思うんですけども、うん、ただあの国の批判が一枚一枚でもないですけど、そのそういう声明があるかどうかよりも、やっぱこういう民衆同士のこの心の絆があることの方が僕はもっと重要なことじゃないかなというふうに。 思いましたね、このニュースを見てうあの1919年3月1日の「三一運動」があった年に、はいえー、これの「一運動」に触発されて、えー、北京で「五四運動」が勃発するんですよそれでそれが今度は、えー、インドに行って「がんじ」が出てくるんです、はいえー、そいう非暴力の運動が世界にこうやって広い、はい、ですからそれを考えると こういういうに韓国から香港とかですね他の国に行くというのはある意味で当たり前なんですよ、はい、だから他の国の運動がこうやって韓国でするのも当たり前だしある意味ではその共有できる価値観のはずなので、うん、だからやっぱり世界はつながっているということですよね,そすねそ。そうでですすね僕も歴史不勉強ですそ 一がってるなうのは同じだから中国の54運動は1919年ですかね1か月ちょっとい。2か月後にそれに触発された運動が起こってますのでそれがまたインドに飛んでいってガンジーという人が民主化運動非暴力の運動をする始めることになったんですよもっと前からこういう流れっていうのは何度もあったんですよね だからその、ね、僕もすぐ、ね、この反日だとかってやっぱり日本人だから言われてるんですけどもそうじゃなくてやっぱ民主主義って価値はやっぱその世界の共通だと思ってるんですよね、うん、よくその日本で、えー、韓国は日本のことを批判するのになんで中国のことを、ね、民主主義がなんて批判しないんだってよく言われるんですよ、うん、よくそういうあのコメントが来るんですけども。も 韓国市民は自分たちがやっぱり血を流して民主主義を勝ち取っているからそれがどれだけ大変なのかということも分かっているから別に中国の国民に対してこの今の政府を倒さないのはあんたたちが悪いとうう言わないんですよね、うん、ただ、日本の場合はあの言論の自由とかやっぱ思想の自由がとりあえずあったにもかかわらず自分たちが政治に無関心で自分たちで潰しているんだろうというそういう怒りがあるからやっぱこの日本に対しては批判が来る。 というふうに僕は思ってるんですよね。うん